はい、本日はですねこちら服好き300人で作ったパーカーを紹介していきたいなというふうに思います。でですね、まあ、パーカーというとですね結構服では定番な割にはあんまり着いひん人は全然着いひんし、まあ、着る人はまあ着るよという感じだと思うんですけど、まあ、パーカーのなんかこうちょっと微妙なところってちょっと部屋着っぽく見えるとか、まあ、なんかこう着ててもこうあんましっくりはまらへん時ってあるじゃないですか。で、まあ、それ以外にやったらこうなんか使ってれば使ってる分だけすぐなんかペタンコにへなってきたりとか、あとなんかめちゃくちゃ毛玉すぐ出てきたりするじゃないですか。で、そんなんとか見てたりしたらですね、なんかパーカーでこうしっくりくるパーカーっていうか、なんかこう自分が納得できるパーカーってないよなって、まあ、ずーっと思ってたんですよね。で、まあ、今回ですね、そういう服、まあ、パーカー作ってみようかなっていうことで、なんかパーカー作りたい人いてますかって言ったら、思いのほか服が好きな人300人ぐらい、ちょっとまあ変わった人ですよね、がこう集まってきてくれて、で、まあ、こういうのじゃあ作っていきましょうということで、まあ、その300名、僕含めた300名以上で、今回はこれを、このパーカーを作ったということになってますので、まあ、それの紹介をしていきたいなというふうに思います。まあ、なのでさっき言ったみたいな感じで、ああ確かにちょっと部屋着っぽいよなとか、ちょっとおっさん臭い、おっさんの休日臭いよなとかっていうのがあると思うんですけど、それでキーヒングになった方とかは特にこう見ていただければ嬉しいかなというふうに思いますし、まあ、そういうところをちょっと解決していったじゃないけど、まあ、これをみんなで話し合って、まあ、作ったということになってますので、まあ、これの紹介をしていきたいなというふうに思います。で、先ほどですね開封動画っていうか、これを開けていく様子っていうのを、まあ、開けたらこれになるんですけど、開けていく様子っていうのを撮ってるので、まあ、それは気になる方は動画説明欄から見ていただければ見れますので、別動画として撮ってますので、まあ、それを見ていただければいいんですけど、これは今回はこちらのパーカーの特徴をお話していきたいなと思います。まあ、今日の話の流れとしては、まあ、特徴をまず話して、で自分で作ったものへのにデメリットも言うと、でデメリットを言って、でその次おすすめの人、こういう人にはちょっとおすすめで着てほしいなと思ってるんですみたいな感じの話して、まあ、最後にサイズ感というところではいきたいなと思います。一応今サイズが S から XL まで4展開全部揃ってるので、まあ、それをお話はしていくんですが、まず最初に特徴ですよね。まあ、部屋着っぽくなる唯一の一番の何っていうと、こうなんかフードがよくパーカーとかでペッタンコになってるパーカーあるじゃないですか。これ実は同じやつなんですけどね、パーカーがペタンってなって、こうなんかこの首沿いに沿ってるやつあるじゃないですか。でそういうのってなんかどうしてもこうなんか部屋着感が出ちゃうと思うんですよね。でそういう部屋着感が出ちゃうために、ちょっとどうしてもパーカーをこういう感じで立体的に作りたいなっていうことで、これパッと見てもらったら分かると思うんですけど、結構立体的にパーカーが作れてると思うんですよね。でそういうところなんかもちょっと実はそういうダサくならへんというか、部屋着っぽくならへんような工夫をいろいろ彫り込んでたりするんで、まあ、それを今から話していくんですけど、話してますよね。まあ、まずフードですよね。フードが、極力こう立つようにしてる。でフードが立つことで何がいいかというと、やっぱり顔がちょっとちっちゃく見えるじゃないですか。小顔効果もあったりとかするし、で何より僕があんまこれパーカーとかでペタンコなってるの好きじゃない理由っていうのが、そのフードいると思うんですよね。クルーネックでええやんみたいな、そのなんでこのここにピラピラのフードをペタンコでつけてんねんって僕は思ったりしてて、まあ、着こなされへんから、より貧相に見えるんで、まあ、フードはどっちかって言ったら立体的な方がいいということで、まあ、ここはめちゃくちゃこだわって、最初から絶対これはするんでって300人ですね言ってたんですけど、まあ、そういったところがまず一つあると。で次はですね、まあ、どんな服にでも合わせやすいようにしたいなっていうことで、まあ、これさっき言ったみたいな同じパーカーなんですって言ったんですけど、例えばこういう感じでインナーダウンとか上から羽織ってもらったり、別に何でもジャケットでも何でもいいんですけど、こうやって羽織ってもらっても全然いけるような感じで一番合わせやすいようにしたいんですよね。で一番合わせやすいって何が一番合わせやすいかっていう、ちょっとこれちょっと説明させてほしいんですけど、何かっていうと、このグレーに秘密があるんですよ。でグレーに秘密があるって、グレーもようよう考えたら、あ確かに暗いグレーもあればめちゃくちゃ薄いグレーもあるよなってなってくると思うんです。白にめっちゃ近いようなグレーもあったりすると思うんですけど、まあ、これに関しては日本のグレーの基準の色を使ってるんですよ。まあ、GR7 って言ったりするんですけど、その GR っていうのがグレーの GR から取って7っていう7が一番真ん中の色なんですね。だから8に行ったら濃くなったり、6に行ったら薄くなったり、どっちか忘れましたけど、まあ、そういう感じでこう色が GR7 なのか8なのか9なのかによって色が変わってきたりするんですけど、それの一番日本の定番の色を採用してるっていうことなんで、極力どんな服でも上から着ても合わせやすいし、まあ、パンツもどれ持ってきても合わせやすいような色を、彫り込んでるっていうことで、まあ、ちょっと合わせやすい仕掛けをそこに入れてたりするんですけど、まあ、そんなんがあったりとか。で次にはですね、やっぱりすぐくたるっていう問題を解決しやなあかんなと思ったんですよね。ですぐくたるのってやっぱ服ってこう着ていけば着ていくほど、なんかペターンってなるじゃないですか。僕あれがめっちゃ嫌やって、まあ、ペターンってのはしゃあないんですけど、まあ、なんかちょっとどうにかならんかなみたいな。でまあコットンの場合って洗っていけばどんどん
んクターンってなっていくし、ポリエステル使ってるやつはもう毛玉だらけになっていくし、もうなんかどうにかならんかなっていうことで、まあ、今回使ったのが日本でも和歌山県にしかないという釣り網機っていう機械を使って、まあ、今回編んだんですよね。まあ、それ何がいいかっていうと、もう言うたらめっちゃ古い機械なんですよ。今もう作られてない機械なんですけど、まあ、それでめちゃくちゃこうゆっくり編んであるんですけど、ゆっくり編んでるんですけど、そういう機械を使うことによって、長く切れるっていうことになってるんですよね。で、丈夫に作られてるのでめちゃくちゃいいんですけど、ほんのそのパーカーの生地全部使ったらいいやんっていう感じだと思うんですが、まあ、ほとんど今出回ってるものっていうのはその釣り網じゃなくて、また違うもっと高速で速いやつがあるんですけど、その高速のやつを使われてて、高速のやつってどっちかっていうと大量生産をできるんですけど、あんまり長持ちはしないっていう感じで、で旧式のその釣り網機ってやつは長持ちするんですけど量が作れないっていうことになってるので、まあそういう高速の方、まあ要は新幹線みたいな方があるんですよ。でその新幹線みたいな方でとりあえず作ってるみたいな。でお金かけたい人だけがそういう釣り網機というか、ゆっくり各駅停車みたいな感じの、まあ、電車で例えるならね、まあ、そういうのでゆっくり編んで作ってるっていうことになってるので、まあ、それによってより長持ちする。今回お願いした工場で作った生地とかでも20年ぐらい使用してるパーカーがあったりとかするぐらい、それと全く同じ機械で作ってるので、まあ、着方におったら全然20年以上着れるやろうし、まあ、長く持つんじゃないかなと思ってます。まあ僕もですね20年以上持ってるわけじゃないから、確実に20年持ちますよっていうわけでも思わへんし、まあ、もしかしたら扱い方によったらガーッと引っ掛けたりとかしたら全然破れたり、コットンなんでするとは思うんですけど、まあそれはね取り扱い次第ということになってますので、一応僕としては20年以上着れるであろうという想定では作っております。で次の仕掛けっていうのがですね、特徴から仕掛けなんていうんですか、仕掛けっていうのが何かっていうと、この上のね紐の部分にあるんですけど、何かっていうと、まあ、デートパーカーってあんまデートとかでは着ないじゃないですか。男同士で飲みに行くとか、例えばその辺近所歩くとかいったらまあまたいいけども、デートでは使わへんなっていう方も多いと思うんですけど、もうこれ僕の動画見ていただいてる方結構男性の方が多くて、まあ、奥さんがいてたり彼女さんがいてたりすると思うんですけど、まあ、ちょっと出かけるってなった時でも着てほしいなと思ったんで、この金具の部分っていうのを今回のためだけに開発したんですよね。だからこれがめちゃくちゃ時間かかったんですけど、まあ、何を開発したかというと、これ実はゴールドの真鍮を使ってるんですよ。で真鍮って何かっていうと、よくアンティークとかの指輪とかアクセサリーで使われたりするんですけど、まあ、使えば使うだけちょっとくすんでくる、黒っぽくくすんでくる感じがあるんですが、その生地でこの紐の金具の部分を作ることによって、まあ、切れば切るだけ、まあ、生地の変化っていうのはそんなに分からへんとしても、ここの部分の金具がどんどん黒くなっていくことで、なんかこう一緒に年取っていけるかなみたいな感じになってたりとか、あとまあゴールドなんでそもそも品があるじゃないですか。でよく街中で見かけるのって、これなんか透明のテープとか、あと銀とかはよく見かけたりすると思うんですけど、もちろんそれとかやったらすぐにできたんですけど、あえてこのゴールドの真鍮を今回のためだけに作ってもらったんで、まあ、ちょっと時間はかかったんですけど、まあ、これにすることによって、まあ、デートとかでも着やすくなるっていうか、まあ、ちょっとこうゴージャスじゃないけどちょっと品のあるようなパーカーやけど部屋着っぽく見えへんような、まあ、仕掛けっていうのをこの辺に掘り込んだということにはなっております。でまあそんな感じで、まあ、自分で作ったもんやからお前めちゃくちゃいいことばっかり言ってるやんけっていう感じだと思うんですけど、まあ、もちろんねいいこともあるっていうことは悪いことももちろんあるということになってますので、まあ、それを自分で作っときながらお話ししていきたいなと思います。で、まあ、これデメリットが何かっていうとですね、まず一つ目、一番最初言ったみたいにこれフードを結構立体的に作ってるって言ったんですけど、普通のパーカーよりも生地をちょっと肉厚にしてるんですね。生地を分厚くしてるんですよ。だからそれって、まあ、こうやってフードが立体的に立ったりとか生地がちゃんとごつくて良かったりすると思うんですけど、それをするが反面やっぱり洗濯とかが乾きづらいんですよ。だから普通に洗濯機掘り込んで洗うのは全然問題なくて、洗濯機洗って乾燥するのも全然問題ないんですけど、まあ洗った後の乾きっていう部分がどうしてもやっぱ薄いパーカーとかの方が乾くのが早いんですよ。要はペタンコのパーカーの方がこうすぐ乾いたりとかしやすいので、まあ、これはちょっとまあこれから秋冬とか、まあ、冬場に多分使ってもらうことが多かったり、まあね、なかなかその真夏に多分着ることないと思うからって考えた時に、やっぱ洗濯はちょっと乾きづらさっていうのは若干あるんかなというふうに思うので、まあそれをしゃあない、まあ、それがもしデメリットやとしても、まあ、今回その薄っぺらいパーカーを作りたくなかったんで、まあ、ここは仕方ないというか、まあ、もうちょっとまあ乾きづらいところはあるんですけど、その辺はちょっとちょっとないかしてくださいということで、まあ、ではっきりデメリットは言っとくんですけど、まあ、その辺はちょっと乾きづらいんじゃないかなと思います、まあ、肉厚にしてる分ね。で次にデメリットが何かというと、もうこれが値段なんですよね。言ってるみたいに生地をこうごつくしたりとか、そのさっき言ってたみたいにすごい釣り網機って言って希少的な和歌山県にしかない生地工場で編んだりとか、あとまあこういうゴールドの真鍮を特別に今回のためだけに作ったりとかしてたりするので、なかなか値段がええ値段してるんですよ。
でもまあ今回はそのこだわりたかったんで、あんま値段で妥協したくないっていうことは業者さんにも伝えてて、で業者さんにもあのそんな生地で使うとこいてませんよって言われて、他のバイヤーさんとかもこれめちゃくちゃ高いですよって言われたりはしたんですけど、まあ僕に関してはその従業員とか雇ってないですし、テナントとかもあの持ってないので、そういう余計なコストはあのかけずにあの見ていただいてる方のところに行くと思うので、まあ今回高いんですけど、まあ他のセレクトショップやるよりかは絶対安くできるなっていうことなんで、あの作らせてもらったということになってますので、まあ値段としては結構高めになってるんかなというふうに思います。まあただ20年来てもらえるんやったら1年あたりで考えると安いと思うんですけど、もう1年来てあかんってなるんやったらその割には高いなっていうふうになると思うので、まあこの辺はまあ服好きな方やったら分かってもらえるとは思うんですけど、まあ服好きじゃないっていう方からしたらめちゃくちゃ高いやんってなってくると思うので、はい、まあこの辺ちょっとデメリットになっちゃうかなということで、まあ安く下げようと思えば思うほど諦めることも多いので、やっぱ諦めたくなかったんで今回は、まあちょっと値段は張るけども作ったということになってて、でその次のデメリットとしてはですね、これ量が生産できないんですよね。でさっき言ったみたいな、あの新カーって言って、あの何だっけ、新幹線でできるタイプの生地の工場はバーっといっぱいできるから、すぐに100個200個300個ってできるんですけど、もうこの釣り網機の方に関してはもう何ヶ月も予約が待ってるんですよ。だからなかなかできへんし、もう1時間に1メートルしか余れへんとか結構有名なんですけど、もうそれが何ヶ月も、待たれてるっていうことなんで、もう量があんまりも生産できないんですよね。まあ、なので今回も一応 S から XL まで作るっていうことで生地は用意してるんですけど、実際作っていくってなるともう多分限られてはくるんですよ。ある一定のラインぐらいしか作れないんで、まあこれは今からあの受注生産で注文を受けようと思ってるんですけど、 もしかしたら例えば S 分の生地がもうなくなったらもうそこでおしまいになっちゃうかもしれんし、まあ、L 分の生地がもうなくなったらもうそこで L は終了になるかもしれないんですけど、まあ、一応一般販売まではしようと思ってますので、まあ、販売の方法とかはあの最後の方にお伝えするんですけど、まあ、とにかくちょっと生地の量が編めないっていうことがまあデメリットなんで、まあ、デメリット3つで言うと、まあ、乾きづらいっていうこと、値段高いっていうことと、量が編めないということになってます。まあ、量が余れへんのはちょっと僕の個人的なデメリットなんですけど、まあ、そんなことになってって、で次がおすすめの人がどんな人なんかっていうとですね、まあ、おすすめの人っていうのは、まあ、今までパーカーってさっき言ったみたいに近所歩くとかコンビニ行くとか、あとまあ友達男同士で飲みに行くとかやったら全然いいと思うんですけど、まあ、例えばちょっとデートで着たいとか、ちょっと綺麗めに着たいとか、あと女性の方が着るってなった時にいかにもちょっとカジュアルすぎたと思うので、まあ、そういった方でも着れるようなあの仕掛けっていうのはさっきみたいに掘り込んでるので、まあ、そういうデートシーンであったり、でもちろん友人と飲みとかもそうなんですけど、あとそれ以外会社の旅行とかもあるじゃないですか。で休日に会社の人と会うとか、私服で会うってなると何着ていこうみたいなって、まあ、ジャケットって言ったらまた仕事っぽいしなみたいな、やけどなんかこうパーカーって言ったら今までこうちょっとね部屋着っぽいなと思ってたけど、まあ、こういう風にちょっときれいめに作ってあるんで、まあ、そんなんでもあのこれにスラックスとか黒のスラックスとか履いたらいけるんちゃうかなっていうような感じでは作ってるので、なのでまあパーカーにしては見た目は上品な感じでは作ってあるので、まあ、結構幅広くあの着れるようにはしてます。でそれでいて、まあ、パーカーなんでそんなに着てて疲れるっていうこともないので、まああのリラックスして着れて、まあまあちゃんと見れるっていうような感じのところを、まあ、放り込んでますよね。これのためにだけに作った、金のゴールドの真鍮ということになってます。金のゴールドの真鍮と同じこと言ってるけど、では最後サイズ感っていうことに行きたいんですけど、サイズ感がですね、僕がですね178-65kg で L サイズを今は着用してるんですけど、まあ後で、M サイズ L サイズ XL サイズ着てるのを見てもらうし、あと嫁が S と M、 これユニセックスで作ってるので別に男女関係なく着れるようにはしてるので、まあ、その両方見てもらったりとかしようかなというふうに思ってるんですが、最後にちょっと言うの忘れてたんですけど、一応これ僕シンプルな感じで作りたかったんで、あのまあシンプルに作れて何のロゴも無地も字も入ってないんですけど、一応ここにねタグをこっそり入れてるので、まあ、ここのタグで同じやつやなって分かったりするんですけど、ここのタグにはもちろん何も入れてなくて、まあ、ほんまやったらロゴとか入れるべきやと思うんですけど、やっぱりこんなん入れると流行り廃りができるじゃないですか。で流行り廃り出たらほんまにお前20年着させるつもりで作ってんのってなるじゃないですか。って考えた時に結構ロゴとか入れたらとか言われたりもしたんですよ。バイヤーの人とかも言われたりしたんですけど、いやロゴは入れませんって言って、でなおかつメイドインジャパン、オール日本の工程で、なおかつ紐から何からこの金具の部分以外オールコットンで作りますっていうところ もうめちゃくちゃこだわって作ったんで、まあ、今日はちょっと自分の作りたかったパーカーを作ったっていうことでめちゃくちゃ熱弁しましたが、まあ、そんな感じのパーカーを作りましたということになっておりますということでですね、本日は300人で作ったパーカーを紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。Like fireworks, thought nothing could break us. But oh, how we got burned! Look at us now, we scream.